ちは大丈夫ですか。まず iPhone がいい。どっちがじゃあ僕お気に入りの場所で写真撮っていいですか。朝は誰もいないんでね。この風味で写真撮るんですけど、僕一番風味あったな。
ね、待って、めっちゃ桜。ちょっと行こうよ。春だ。